皆様こんにちは。東京海上ホールディングスの倉田と申します。私はデジタルネイティブ世代をネットリスクから守る AI ソリューション若者の見方を考えています。昨今デジタル化が進む中で個人のサイバーリスクは高まってきています。その中でもデジタル化の中心にいるデジタルネイティブ世代は特有のリスクを抱えています。私はデジタルネイティブ世代が抱える大きなリスクは3つあると考えています。まずネット上でのいじめ、 SNS で悪口を言われたり仲間外れにされて不登校やメンタル不調に陥ってしまうことです。年間で1万9000件被害が発生しており、21年度には過去最大の件数を記録しています。次にネットストーカー、 Instagram 等に投稿した画像や動画から住所や学校が特定されストーカー被害を受けてしまうことです。年間で約2万件被害が発生しており、そのうち 44% はデジタルネイティブ層です。そしてネット詐欺、フィッシング詐欺等により金銭的な損失を被ってしまうことです。この3つのリスクの中でネットいじめ、ネットストーカーは特に大きなリスクであると考えています。なぜならこの2つは長期的な影響を及ぼすからです。例えばいじめ被害経験者は生涯にわたってうつ病、自殺などのリスクが通常より2割近く高くなることが研究で証明されています。またストーカー被害に遭った人の中には PTSD に長期間悩まされている人もいます。つまり被害が発生してから対処するのではなく、未然に防ぐことが重要になってくるのです。そこで私は AI やリスク検知アルゴリズム等を活用し、事後のみならず事前にフォーカスしたサービス、若者の見方でこの問題を解決していきたいと思っています。まずいじめ被害、メンタル疾患、SNS リスクの予兆を検知するサービスを提供し、もしトラブルが発生してしまった場合には、相談サービスや弁護士費用の保証を提供し、トラブルの解決を図っていきます。そうすることで、リスクそのものの削減という、これまでの保険にはない仕組みを実現できると考えています。この予兆検知の仕組みについてですが、まず SNS リスク検知について説明いたします。Instagram 等の SNS に自撮り写真をアップすることはデジタルネイティブ世代でよくあることだと思います。しかしその写真の中に制服などが写り込んでしまっている場合には、学校や住んでいる都道府県が特定されてしまうリスクがあります。そこで画像解析などの技術を用いたリスク検知システムを写真を投稿する前、もしくは投稿直後にかませることでそのリスクを軽減します。いじめ検知の仕組みとしては、メッセージアプリからの通知が来る時間や頻度、その内容を取得していじめの兆候が見られるかを分析するといったことを考えています。このサービスを通じてユーザーに提供する価値は2つあります。まず1つ目が見えないリスクを見守るということです。子どものスマホの中で何が起きているかを親が見守ることは難しいのが現状です。そこを若者の見方が代わりに見守ってくれます。そして2つ目に被害を最小限に抑えることです。トラブルが起きる前にその兆候を検知することで、被害が軽い段階で対処が可能になり、トラブルが深刻化してしまう割合を減らすことができます。このサービスは当社のグループ会社で データを活用したリスク検知アルゴリズム開発を行う株式会社アルゴノートと、ネットリスクを専門的に研究している研究者と共同で開発を進めていこうと考えており、現在実現に向かって議論をしています。販売戦略としては、当社の強みである全国に広がるネットワークを活用していこうと考えています。当社は保険商品を代理店さんや企業を通じて個人に販売する B2B2C のビジネスモデルを持っています。このネットワークを活用し、企業や諸団体、例えば学校法人や PTA などの関連組織を通じて広く親に販売していく。初めて子どもがスマホを持つタイミングで通信キャリアからアプローチしていく、などを考えています。また全国4万8000店の代理店さんを活用し、すでに彼らと接点を持っている親世代にアプローチをしていきます。既存のサービスの販売価格やユーザーインタビューの結果を踏まえ、若者の味方の販売価格は800円を想定しています。そして市場規模としては約1500億円を見込んでいます。事業の戦略としては、短期的にはネットいじめ、ネットストーカー、ネット詐欺の3つのリスクを防止解決していきます。この3つのリスクはメタバース社会等の到来により、将来的に被害の拡大や新たなリスクの台頭が考えられます。
中長期的にはそのメタバース社会で顕在化していくリスクにも対応していき、より幅広い社会問題の解決を図っていきたいと考えています。ネット社会に事前の安全、事後の安心を届けたい、私はそんな思いを持ってこの事業の実現を目指していきます。